勝負閉める鉢巻き向かうぜ明日にたどり着く見知らぬ街頭の隅に残っちゃう歌詞知らぬ間に口ずさんじゃってたり姿は見せない必殺仕事に瞬時に見事に君の耳元に忍び込んでるこの声いつの間にかマインドを整え笑顔がこぼれ君はハッとする気分が晴れてその頃には音を立てずその場を立ち去る一体誰が気になりだす気づいた時には口ずさんでるいつ覚えたんだろう聞いたことあるメロディー山を訪ねて3000里どうかご安全に道は長い油売ってる兄ちゃんの隣でオリーブオイルと夢を売る強烈で胸を打つまるでポップ踊りは時に言葉を超える症状超えて今向かう上空表情一つ曇らせない We are coolノーリスクじゃノーリターンうまいことやろうとするおじさんあんた地球最後の日みたいな顔してどしたん舞踊りな今日もステージの上を歩いて言葉投げかけるまるで手裏剣いいバトルでした。いや、どっち勝ったんですかね。どうしました？うわ、ツームーブ。うわ、マジですいません。ほんまにすいません。ごめんなさい。ツームーブでした。反省します。マジですいません。これもう一回ツームーブ目ということでよろしいでしょうか。いいですか。申し訳ないです。すいません。よろしいでしょうか。 DJ さんありがとうございます。それではツームーブ目よろしくお願いします。バトルスタート。
これで終了です。ちょっと途中中断してしまったんですけど、2チームには申し訳ないです。それではジャッジの方参りたいと思います。ジャッジよろしいでしょうか。3、2、1、ジャッジ。勝ったのはブギーコー。ヒロシにも大きな拍手をお願いします。いやー、おもろいバトル